は1月25日水曜日です。たまにはでも音が凍ってて雪下ろしもできない。ちょっと待ちましょう。他に何の天気ですか？あ、違う。これをすると消えたよね。どうバッテリーから空気バッテリーに電気が入れてるのかな。なんか音がしてる間はこのまましといた方がいいような気がする。
今ね、これ取れない。氷になってる。氷だったら気づく。今日の雪下ろしは、気温が緩むまで無理ですね。こんくらい積もっている。ゴミ捨てに行ったけど誰も捨ててないんだけど大丈夫かな。今日は氷の日なんですけど